3分でわかる金ヶ崎の戦い。1、1570年1月、織田信長は周辺大名にある書状を送りました。書状の内容は以下の通りです。自分は世の中が穏やかになるための行動を起こすため上洛する。おのおの方も上洛して天皇と将軍に礼を尽くしなさい。つまり、信長は天皇と将軍というワードを利用して天下統一を試みたのです。そんな中、越前の国の朝倉義景はこの書状に従いませんでした。そのことに怒った信長は越前侵攻を決定。将軍への裏切り行為をした者を成敗するという正当性を掲げて越前の国へ侵攻しました。